チェンバーボーン。アップデート7。トンネルを掘り進めついに悪潮の汚水を自動で排水できるようになった我らがビーバー。しかし度重なる小さなやらかしが蓄積し、ついに飢餓が発生。なんとか飢餓を食い止めてビーバーの町を復興させるぞー。150匹目前だったのに、もう100匹程度。そして未だに食料ゼロ。お水もほぼありません。なお悪いわ。労働者減少でインフラが回せん。まずは農場を優先し食料を確保するのだ。工場関連は操業停止、発明家も研究してる場合じゃないぜ。とにもかくにも食料と水を確保できないと町が滅ぶ。緊急動員。お宝水源の水を効率よく汲むため、このタンクだけは建設よろ。建設作業員は全員転職したので作業できるのは町の中心の担当のみ。作業者少ないけどここは完成できたか。しかしベリー不足で繁殖は停滞し、仲間もゴリゴリ減っていくヤバい状態が続いた。まだ食料が足りないとな。ここ緑だし農場を増築するぞー。各所で収穫は始まってるのに食料不足が解消されねえ。収穫優先にしてるのに収穫が間に合わぬ。幸福度低下で作業効率が低下した影響かもしれん。てててー。ついに喉の渇きでお亡くなりのビーバーが、カッサカサになってる、なんてこった。満腹度と水分だけで幸福度がマイナス16か。他で補うのは無理だ。なんとか食料と水を。ポンプめっちゃあるのにこれでも水が足りぬか。優先的に運搬させてもまだ辛い。死に物狂いで水を汲めー。それだけが生きる道筋だー。働け、もっと働けー。そんな苦しい状況なのにいつも通りやってきた干ばつ14日。ビーバーの数が50ありそうだ。厳しい。でもさっきできた堤防のおかげで多少は水に余裕あるかも。つかビーバー減ったから貯水はそこまで必要ないぜ。やっと水が行き渡って幸福度が13まで回復。残ったビーバーは43匹、なんとか全滅を免れた。さてここの部分流用した水門が低いので二重水門に回収よろ。しかし建設作業員がいなくなったから、当分大規模工事の着手が厳しくなったな。しばらくの間は細かい修正工事でもするしかないね。これはお宝水源の湖の固定の高さ調整だな。はっばー。固定の一番下の深さになった。これで一番下まで無駄なく組めるぜ。板とかもったいないけど綺麗に建設してきましょ。無理に急がず丁寧に建設する方針に変更。開発急ぎすぎて崩壊させちゃったしね。今度はしっかり準備して進めよう。でお宝池を強化するために水門をずらー。水位置アップ。この場所はあと水温に下げれるので、ダブルダイナマイトでホルドー。サイクルが進めば干ばつが伸びる。貯水を増やしては休められないぜ。夜中がこっそりはっばー。見た目地味だが底下げ工事は効果あっていいよな。少しずつ範囲を広げるぞ。いのー、ちの水。ビーバーが3分の1まで減ったが、なんとか生き抜いたサイクルだった。水に余裕あるけど深いところからも汲めるようにポンプ建設。飢餓が嘘だったかのように、食料も倉庫にぎっちりだぜ。はい、こちらも一マス下げれるので爆破しまーす。シャワーご利用のビーバーの方々にはご迷惑をおかけしますが、しばらくお待ちください。食料余裕になったのでこちらの農場は一時停止。動いてない工場が多いからしばらくはマイクロマネジメントで対応だ。適当に建ててた倉庫を整理するため、歯車倉庫をこっちに引っ越し。使いやすい土地が埋まってるから建て替えが地味に面倒。でこちらの倉庫は全撤去しの。からの大きい倉庫を4連チャン。これ全部食料にすれば、もう飢餓なんぞ恐るるに足らずだぜ。家余ってるのでついでに初期の家も撤去してすっきり。そして順調に復興を遂げる中、悪潮18日が襲来。18日、一気に増えた、ハード難易度さんが仕事始めたな。せっかく堤防作ったのに、結局水門開けて汚水を排水するので意味なかった。現状悪潮には無力であります。さてまだビーバーの数も少ないし、地道な改修工事して、資材の在庫が溜まるのを待ちましょ。古いポンプが撤去され、そこにはベリーが植樹された。食料もすっかり余裕ができたので、一部畑を撤去して森番の詰め所を建設。こんなところに建てて何するんだ？松を植えて松屋にゲットしようかと、採取用のタッパーの小屋もアンローク。建設止まってるそこの土砂採掘機作るのに使う、加工された板の原料だな。てなわけでこんな感じで松植えて、おまけでベリーもちょい足し。のんびり松の成長を待つ。ダジャレ？皆まで言うな恥ずかしいだろ。てへ。マイクロマネジメントしてると動力が十分か分かりにくかったので重力バッテリーをアンロック。
少しの不足ならこれで補えるしな。倉庫に詰まった食料に思わずにっこり。一つ前のサイクルが嘘だったかのように裕福になってきたぜ。資材置き場を拡張して、物資をさらに溜め込むぞー。こちらにも大きな倉庫追加で中身はトウモロコシ。レーションと原料のトウモロコシがこれだけあれば、食料が減産して後手に回っても対応可能だ。資材置き場マシマシ。甘露の駅も近い、建設資材を取りに来るのも便利そうだ。大きなタンクもアンロックして、水も余裕持って溜め込むぞー。もう決してカッサカサのビーバーを出さないという匠の意志の表れ。資材置き場完成。ビーバー不足で茂ってる木々を溜め込めるぜ。幸福度も安定してるしこの調子で復興を進めるぞ。ビーバーの数も30匹くらい回復だぜ。復興の象徴として、労働者の像を建設だー。丸太200本でお手軽幸福度アップ。カッサカサやで。飢饉で慌てて作ったのに収穫前に食料が確保され、水路の水が枯れると使えない悲しい農園。夜中にこっそり発明家を再稼働。2日で8匹増加、止まってた職場も随時再稼働。下にあった初期の家再開発で撤去したので、お宝池周辺にバラックマシマシ。停滞してた町の開発再開だぜ。気が出なくなったビーバーたちにも戻ろう。復興の象徴、労働者の像が完成だぜ。祝砲。掘り下げ工事の爆破でお祝い。てか意外と残りの水少ない。組み上げすぎると枯れちゃうから、動かさないけど一応ここにもポンプ設置しときましょ。インフラ強化。歯車製造所造成越。工場も回り出して各種資材の在庫も増えてきたぜ。いのーちの水。18日と長い干ばつを乗り越え、資材を蓄えるまでに復興を遂げたサイクルだった。汚水の排水確認中。ここは清水弁じゃないから排水は手動で地味に不便だ。もちろんズボラの私がこれをそのままにするはずがない。ワルシオ自動排水システムの工事を再開だー。離れた水源は2箇所あるから両方工事しないとだな。建設用の管路も敷設済み、すぐに終わるよ。ワルシオが来たら作業ができん、サクッと施工せよ。水源奥に穴を掘り、マップ外に汚水を排水するのだ。などとワルシオを恐れてたんだけど普通に次は干ばつでした。取り越し苦労。激務で疲れ果て、トンネルで爆睡するビーバー。顔が水面に入っちまってるぞ。窒息するからちゃんと家に帰って寝なさい。もう朝なのに寝ておる。爆破で起こしてやれ。まだ寝てる。あの子は今日おやつ抜きだよ。疲れてんだから許してやれ。で干ばつは13日が到来。前回よりも5日も短いしこや楽勝だぜ。トンネル工事もあと数日で終わりそうだね。順調だぜ。さてもうじき松屋にも取れるだろうし、木材加工場建設。数サイクルに及ぶ土砂採掘機の建設がやっと再開できそう。ワルシオ感染対策、完了だー。もうこれでワルシオの汚水に怯える人々もおさらばだ。水源近くのくぼみをつなげて、下までしっかり排水できる水路をサクッと掘り掘り。これで隣の川の部分と繋がるのかな？あ、くぼみの方が深い。これじゃ川に流れない。ほんと学習しないビーバー脳だな。ちゃんと深さを確認してから掘れ。糸かなし。仕方ないので堤防で埋めてごまかした。すまんなビーバー無駄工事を頼むぜ。さてお次はこの堤防を高くして、貯水量をアップだー。と思ってたんだけどふと思う。以前考えたトンネル埋める工事、今の丸太の在庫量ならなんとかなるかもと。甘露の駅も作ってがっつり大規模工事だ。丸太の在庫は900本、なんとかここを埋めることができるかな？ちと厳しそうだ。しかしそんな不安を抱えるあなたに朗報、なんと今なら工事現場裏で丸太が取れちゃうんです。おっとくー。なので伐採した丸太を近くに保管できるように資材置き場もご用意。こっちには運搬員に運ばせるための、お取り寄せ用の資材置き場を建設だぜ。そしてちまちま設計中。トンネルが邪魔で上からの俯瞰で設計できず、見た目が地味なのでカットです。そんな、こんな感じになりそうろ。丸太の消費がきつい、できれば土砂でやりたい案件。建設作業員増員、一気に完成させるぞー。ビーバーの数も125まで復活、飢饉前とほぼ同等の速度で作業できそうだぜ。足場の設計忘れてた。トンネルが邪魔でお得意の上からぶん投げ工法が使えないぜ。一番端っこ隙間空いてた。入り組んだ地形では施工ミスに注意だぜ。いかにも工事現場あって、感じの足場になりました。これは完成後も記念に残してもいいかもな。資材もったいないから解体するよ。ケチ。
こっちのトンネルは資材節約でビーバーはまらないように、ちまちまその都度建設指示して工事しております。霊夢とビーバーの共同作業。防水フロアを開放して手っ取り早く丸太を掃除。小技のためだけに使わない防水フロアをアンロックした小物。誰が小物だ。手前の木が切り終わりさらに奥の伐採も開始。残り丸太14本、果たして工事は完遂するのか？足りない丸太は堤防を破壊してかき集めるのだ。そうきたか。この辺のも使って良さそう。奥の清水弁完成してるのでこっちは撤去。なんだかんだで作業は順調に進んでるぜ。ちまちま建設指示出してた町側のトンネルの封鎖が完了。お疲れ様でした。こっそりやってたマップ端っこの伐採が終了。ここも終わりか。今後の大規模開発に向けて新たな植林地とかが欲しくなるな。さてトンネル封鎖工事も目処がついたので、少しこっちの掘り下げ工事も同時進行でやりましょ。もうカッサカサのビーバーは出さないぜ。奥の伐採が終わったので、トンネル封鎖の最後のピースを工事。道として開けてた部分を埋めるぞ。2サイクル前の飢饉では危うく滅びかけたけど、この短期間でここまで復興できるとは感無量であります。ビーバーたちの生命力と労働への情熱が奇跡の復活を実現させたぜ。最後のピースが埋まった。これでトンネルの封鎖完了だ。今後はこの盆地部分すべてが貯水槽となり、自動で町に注水されるぞ。つかこれ排水とかどうなってんの？多分水源近くのここから汚水の滝のところに流れると思われ。多分かよ、適当だな。わーったわーった、マップ階層表示してちゃんと工事すればいいんでしょ。若干切れ気味でもしっかり工事する。これがうちの霊夢さんだ。切れてないです。なんとなく豪華な感じにしたくなり、意味なく水門ずらー。ここは多くも生えてるから工事ついでに丸太もゲットだぜ。こんな感じになりそうろー。この5箇所が完全にせき止められた時、この盆地が綺麗に水没する予定。まあ水源しょぼいからどこまで溜まるやら。100か微妙に気に入らない出っ張った部分を吹き飛ばせー。ビーバーの精鋭による超高速作業、小屋開発が加速度的に進みそうだ。飢饉で遅れた分の作業を取り戻すのだー。おっとそろそろ干ばつ終了か。お宝池の水が残ってるが少し危なかったぜ。いのーちの水。今後はこの水源の水が全て貯水され、ワルシオも自動で排水される。ビーバーは繁栄を手に入れたのだー。気持ちはわかるがうるせえ叫ぶな。ごめんちゃい。手前の気に入らない出っ張り葉っぱこのデカさの貯水槽だからその程度誤差だろうに。なんか見た目が気に入らんかった。何はともあれこの後どれくらい貯水できるのか楽しみだぜ。ではトンネルの封鎖と干ばつが終わったところで今回はここまで。いつもコメントグッドボタンありがとうございます。私の元気の源です。絶望の飢餓から奇跡の復活を遂げたビーバー。果たして次はどんな開発を進めていくのか？続きが気になる方はチャンネル登録がおすすめなんだぜ。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。